はい、どうも、百均にです。今回セリアの方へ行ってきました。今日気になった商品はこちらになります。新幹線卓上クリーナー、ドクターイエロー。これセリアの商品ってわけじゃないんで、ダイソーとかでも結構売ってるんですけど、まあ、たまたま今日セリア行った時にちょっと気になってしまったんで買ってきたんですが、あとね、これ新幹線の普通ののぞみ号みたいなやつも色違いの種類あるみたいなんですけど、何かっていうと書いてる通り卓上クリーナーで消しカスを集めるという商品ですね。走らせて集める。そこがね、ちょっと気になったっていうのと、まぁ、ちょっと面白そうだなと思って買ってきました。なので、まぁ、ちょっと実際ね、消しゴムのカスをどういう感じなのかね、ちょっと集めてみたいと思います。はい、早速開けて中見ていきたいと思います。借金。はい、この半透明のね、クリアボディになったドクターイエローのデザインになってますね。で、ここが、この、車輪がどうもかき集めるこの中のものがこうやって動くみたいですね。はい。それで集めていくというもののようです。集まったゴミ中に溜まっていくんで、これを出せば、中に集めたものも回収できるみたいなので、そうですね。まあ、早速ちょっと試したいなと思います。はい。まあね、文字書いて、消しゴムで、こういう感じで消しゴム使うと消しカスが出るんですよ。これを掃除してくれるということなんで、早速走らせてみたいと思います。ああ、一応ね、ちゃんと走らせたら、こんな感じで、ちゃんとその消しカスの上をね、しっかり走らせると回収して、くれる感じはありますね。こんな感じです、でもあんま大きなものしか無理なのかな。で、ここにね、パカッとすると、こんな風に溜まってるんで、まあこうやって集めれるという形の商品ですね。なんともという卓上クリーナー。まあ、100円の商品なんでね。まあまあまあ、こんなものなのかなというのが、クリーナーとしては正直なところ。まあもう、ほぼおもちゃと思った方がいい感じですね。やっぱね、卓上クリーナーってなると、やっぱ最低限ね、この昔、これ、キャンドゥで買った電動のやつ。これだと、ね、もう、はい。綺麗に、簡単に綺麗になるんで、卓上クリーナーというのであれば、やっぱりこれぐらいは欲しいですんで、100円ではちょっと厳しい商品ですね。まあ、電車好きの子供さんにはいいかもしれません。なかなかちょっとやっぱりね、大きなものしか多分これかき集めれないと思うんですね。そこがちょっと難しいかなという。まあ、使いどころが難しい商品かなと思います。電車好きの子供さんにはいいかなという商品になります。それ以外、実用性は多分ないですね。これきっと。ちょっと期待外れでした。もうちょっとね、消しカス集めてくれたらいいとか、もうちょっと細かいものとかでもね、集めてくれるんだったら、まあ、プラモ制作の時にも使えるなぁとは思うんですけど、やっぱり、そういうね、ゴミを回収にはやっぱこちらのね、クリーナーの方が便利でした。この商品の用途としてはこういう感じで、実際試した結果あんな感じですので、はいはい、まあまあ気になる方は、多分ね、これダイソーの文具コーナーでも見たことあるので、まあ各100円ショップさんの文具コーナーのあたり見たら、はい、あるかなとは思いますので、気になる方は100円ショップの方いろいろ探してみてください。こちら発売元がフレンド株式会社となってますので、はい、まあまあ100円ショップの方に行けばある程度並んでるのかなと思います。はい、じゃあ今回はこの辺で、また気になる商品見つけたら紹介したいと思います。はい、それでは。